はい、皆さんこんにちは。今日の動画では僕がこれまで2年半ぐらいですかね、使ってきました GoPro Hero 6 Black、 これと2020年9月16日に発売になったばかりの GoPro Hero 9 Black、 この2つを比較してみたいと思います。ちなみに素人ですので、Hero 6とか9とか言わずにですね、いつも言ってる通り Hero 6、Hero 9という風に今日は呼んでみたいと思います。何せ僕自身は、他の動画をご覧いただいてもお分かりだと思いますが、撮影に関しても編集に関してもズブの素人なので、逆に言うとすごく素直な正直なレビューができるんじゃないかなという風に思います。というわけで、例えばこの最大の特徴である自撮り用の前面ディスプレイを見ながら撮影したらどんな風になるのかな。それから進化したハイパースムーズ3がどれくらい進化しているのか、またこれまた進化したハイパーラプス3がどれくらいすごいのか、その辺を素人なりな素直なレビューでご覧いただきたいというふうに思います。僕もそうなんですけど、プロ YouTuber ではない多くの皆さんにとってカメラってさすがに毎年買い替えるわけにはいかないじゃないですか。僕と同じように6を持ってるんだけど、7と8はもう泣く泣くスルーしたと。でも今回の9はだいぶ進化したみたいだからどうしようかなと悩んでいらっしゃる方がもしいらっしゃいましたら、この動画を参考にしてみてください。しかしこうして並べてみると本当にでかくなりましたね。それでは撮影に行ってきます。はい、近所の公園にやってまいりました。ではこの公園でいろんな比較動画を撮ってみたいと思います。今レンズを見て歩いています。いかがでしょうか。今画面を見て歩いてます。今前面ディスプレイを見て歩いています。いかがでしょうか。目線はどこに行っているでしょうか。もう一回カメラに戻りました。いかがでしょうか。今度はハイパースムーズ 3.0 をオンにしています。カメラを見ています。いかがでしょうか。今レンズを見ています。今前面ディスプレイに目を切り替えました。いかがでしょうか。どういう風に映っているでしょうか。今前面ディスプレイを見ています。もう一回レンズに戻りました。いかがでしょうか。では次はハイパースムーズ 3.0 のブーストを入れて途中から走ってみます。それでは行きます。今ブーストがオンです。レンズを見ています。ブーストがオンです。レンズを見ています。では走ってみます。デブレ補正を入れています。ハイパースムーズ 3.0 はこうで入れています。いかがでしょうか。ブレの感じいかがですかね。比較してみていかがでしょうか。ハイパースムーズ 3.0 はこうで入れています。
今度は同じ設定で途中から走ってみます。比較してみてください。今手ぶれ補正入っています。では走ります。では次はハイパースムーズ 3.0 ブーストを入れて走ってみます。では行きます。次はハイパースムーズ 3.0 ブーストプラス水平維持も入れて走ってみます。では行きます。さていかがだったでしょうか。全面ディスプレイでの自撮りの感じ、目線の位置とかなんとなく感覚つかめたでしょうかね。ハイパースムーズ3の効果どうでしょうか。ものすごく進化しているというふうに思います。何せヒーロー6の時ってまだハイパースムーズっていう言葉もなくて、単なる電子式手ブレ補正というふうに言っていましたので、それがもうヒーロー9になるとハイパースムーズもとにかく3まで来てますから、それはもう効果がないと困っちゃうなって感じですよね。それからタイムワープ、単なるタイムラプスではないこの動画の感じ、ちょっとこれすごいなというふうに思います。素人が素人の撮影で何の編集もなく比較してみましたので、ぜひ参考にしてみてください。もしも今6とか7をお持ちであれば、もうこれは十分9だったら買い替えてもいいんじゃないかなというふうに私は思いますけれど、いかがでしょうか。ぜひ検討してみてください。それではご視聴ありがとうございました。